はいどうも、たんばおです。今回は原木を入れるだけで自動で松明を作り、作った分だけ補充もしてくれる自動松明製造機を作っていきたいと思います。特徴1、原木から棒の作成、木炭の作成、松明の作成、これらの作業をすべて自動化。プレイヤーは原木を入れるだけなので、これまで面倒だった工程がなくなります。特徴2、松明を使った分だけ自動生産、自動補充。作りすぎて松明が溢れることもありません。特徴3、材料がなくなるとお知らせランプが点灯。いちいち材料の有無を確認する必要もありません。これまで面倒だった松明の準備がなくなるとぐっと楽になりますので、ぜひ参考にしてくださいね。それでは作り方です。今回使う材料はこちら。腐った肉は信号強度調整用なので、他の1スタック64個になるアイテムなら何でも OK。木の剣も信号強度調整用で、他のスタック不可アイテムなら何でも OK です。下にあるのは装飾に使った材料。原木はできれば20スタックほどあるとしばらく補充が不要になりますが、なければ動作チェック用に5スタックほどあれば大丈夫です。ではクラフターの設定を壊さずに松明を作成する仕組みから作っていきましょう。まずはクラフターとホッパーをこのように設置します。クラフターは上向き、ホッパーの向きはこちらです。まずはクラフターをジャンプしながら上向きに設置。顔が上を向いているのを確認しましょう。できたらホッパーをポンポン、クラフターにつながるように横向きに置けているか確認してください。次は不等価ブロック、向かい合わせのホッパーをこのように設置します。ホッパーの向きはこちらです。まずは1マス離して不等価ブロックをこのように置いたら、この位置に仮ブロックを設置。仮ブロックに向けてホッパーをポン。仮ブロックを壊したらこちらからホッパーを設置。このように向かい合わせに置けていれば OK です。次はコンパレーター、トーチをこのように設置します。コンパレーターの向きはこちら、向きに注意です。まずはこのホッパーの後ろにこの向きで設置。こちらのホッパーも同じようにこの向きで設置。クラフターの後ろは逆向きのこの向きで設置します。この向きですね。あとはトーチをこの不等価ブロックの背面のこことここにつけてください。次は樽不等価ブロック、コンパレーターをこのように設置します。コンパレーターの向きはこちらです。まずはクラフターの上に樽を設置。その背面に不等価ブロック。その先にコンパレーターをこの向きでポン。コンパレーターの先には不等価ブロックを置いてください。次はホッパー、コンパレーターをこのように設置してホッパー内にアイテムを入れます。ホッパーとコンパレーターの向きはこちらです。まずは一旦この位置に仮ブロックを置いたら、仮ブロックの側面に向けて横向きホッパーを設置。仮ブロックを壊したら、ここにこの向きでコンパレーターをポン。ここまでできたら信号強度を調整します。このホッパーを開いて木の剣4本と腐肉を42個を入れましょう。次はこのホッパーを開いて中に何でもいいのでアイテムを1つだけ入れてください。そうするとこの位置のホッパーの中に留まります。では次はクラフターの設定をして動作テストです。まずはクラフターを開いてこのようにスロットを無効にして2スロット残したら木炭を上に1つ、下には棒を1つ入れてください。では動作テストです。この左側のホッパーに棒を1つ入れます。この時点では棒は流れずにとどまりますね。次にこちらのホッパーに木炭を1つ入れると棒と木炭がクラフターに入り松明が生成されて樽の中に入ります。このように動いていれば OK です。これでクラフターの設定を壊さずに松明を作成する仕組みの完成です。次は燃料自動補充型木炭製造機を組み込んでいきます。ではホッパー、不等価ブロック、ドロッパー、かまどをこのように設置します。ドロッパーの向きは上向き、ホッパーの向きはこちらです。向きに注意してください。まずはこのホッパーの上に下向きホッパー、向きはこちらです。次は横に不等価ブロックをポン。次は不等価ブロックの上にジャンプしながらドロッパーを上向きで設置。吐き出し口は上ですね。次はドロッパーの側面に向けてホッパーを横向きで設置。向きはこちらです。次はかまどをこの位置にポン。最後にかまどの側面に向けて横向きホッパーを設置。向きを確認しておきましょう。では視点を変更して続けます。次は不等価ブロック、ガラスをこのように置いて回路の置き場を作ります。まずはこの位置の不等価ブロックの上に不等価ブロック、その上に仮ブロックを置いたらこちらとこちらにも置いて仮ブロックを撤去。次はこのコンパレーターの横の位置とドロッパーの背面にも置いて、この位置にはガラスの横に仮ブロックを置いて、その下と上に不等価ブロックをポンポン置けたら仮ブロックは撤去しましょう。はい、この形ですね。次は回路です。コンパレーター、リピーター、ダスト、トーチをこのように設置します。コンパレーターの向きはこちら、リピーターの向きはこちら。このリピーターは遅延をマックスにする点に注意です。まずはこの位置にこの向きでコンパレーター、次はこの位置にもコンパレーター、その先にリピーターを設置。次はこの位置にダストを置いて、トーチはこの不等価ブロックの側面につけます。最後はこの位置にリピーターを設置して遅延をマックスにしてください。はい、OK。
では動作テストです。かまどを開いたら木炭を1つと原木を1つ入れます。そうすると木炭が消費されて原木が焼かれていき、新たに作られた木炭はかまどの中にまた戻ってきます。さらに原木を1つ入れて焼くと木炭が2つに増えます。このように燃料が循環していれば OK です。では次は木炭が満タンになるまで原木を入れていきましょう。はい、木炭が64個になりました。この状態で原木を焼くと次にできた木炭はこちらのホッパーの中にとどまります。ここからさらに原木が焼かれると今度はこの下のホッパーの方に入ります。このように動いていれば OK。 動作確認ができたら木炭や原木は取り除いておきましょう。これで燃料自動補充型木炭製造機の組み込みは完了です。では視点を変更して今度は棒の自動作成の仕組みを作っていきましょう。ではホッパー、コンパレーターをこのように設置してホッパー内に信号調整用アイテムを入れます。ホッパーの向きは下向きです。まずはこの位置にこの向きでコンパレーターをポン。この向きですね。次はこの位置にこの向きでコンパレーターを設置。向きを確認しましょう。次はこの位置に下向きホッパーを設置したら中に木の剣を5本入れてください。次は不透過ブロックをこの形で設置します。まずはこの位置。次は1マス開けてこの位置。仮ブロックをここに置いたらこちら側へ不透過ブロックを1、2、3個、あとは仮ブロックの上にも1個。できたら仮ブロックは撤去してください。次は回路です。トーチ、ラスト、リピーターをこのように設置します。リピーターの向きはこちら。すべて遅延マックスにする点に注意です。まずはこの位置にトーチ、次はこの位置にダスト。リピーターをこことここに置いたら両方とも遅延マックスにします。次はこの位置にダスト。最後にこの位置にこの向きでリピーターをポン。ここも遅延をマックスにしてください。するとこのように遅めのクロック回路になるので確認しておきましょう。次はクラフターとホッパーをこのように設置し、クラフターの設定を行います。クラフターの向きはこちら、ホッパーの向きは下向きです。まずはこちらからこの位置にクラフターをポン。顔の向きはこちらですね。次はこの位置にこの向きでクラフター。顔の向きはこちらです。ここまでできたらこちらのクラフターを開いて真ん中以外のスロットを無効にして、次はこちらのクラフターを開いてこのように2マスを除いてスロットを無効にします。最後にこの位置に下向きホッパーをポン。向きを確認しておきましょう。次はこのようにオブザーバー、トーチ、不透過ブロック、ホッパーを置いてクラフターに信号を伝えられるようにしていきます。ホッパーの向きはこちらです。まずはこの位置にリピーターの側面の細いところを狙ってオブザーバー、信号の出口がこちらになりますね。次はオブザーバーの信号の出口にトーチを置いて点滅することを確認したら、今度はこちらからこの向きでオブザーバーをポン。信号の出口を確認します。次はこの位置に不透過ブロック。ここまでできたらこのクラフターの上に下向きホッパーを設置してください。では動作テストです。まずこのホッパーの中が空になっていることを確認したら、このホッパーへ1スタックほど原木を入れましょう。ここでクラフターの中を見ると原木から木材が作られて、こちらのクラフターでは木材から棒が作られていきます。出来上がった棒はこのホッパーの中に溜まっていきます。そしてこのまま溜まり続けてホッパーが全て埋まるとクロック回路の動作が停止。このように動いていれば OK です。動きに問題がなければクラフターやホッパーの中から原木、木材、棒を全て取り除いておきましょう。これで棒の自動作成の仕組みは完成。次は原木の投入口とお知らせランプ、原木の分配調整の仕組みを組み込んでいきましょう。ではホッパーをこのようにつないでチェストを設置します。ホッパーの向きはこちら、向きに注意です。まずはこの位置のホッパーの上に下向きホッパーを1、2個、そこから横に曲げて1、2個置きます。向きを確認しておきましょう。次はこのかまどの上に下向きホッパー、こちらから横向きホッパーを置いて、最後にチェストをこの位置にポンポンと置いてラージテストにしてください。はい、これで原木の投入口は OK。 では視点を変えて次はお知らせランプをつけていきます。不透過ブロック、トーチをこのように設置します。まずはこのトーチの上に不透過ブロック、こちらのトーチの上にも不透過ブロック、あとはトーチをこことここに設置しましょう。次はガラス、レッドストーンランプ、不透過ブロックをこのように設置します。まずはこのかまどの側面にガラスを設置。色付きガラスを使用しますが普通のガラスでも大丈夫です。その後ろにはレッドストーンランプ、不透過ブロックを設置。次はこの位置からガラスを1、2個置いて不透過ブロックをこことここに設置してください。次は回路です。トーチ、ダスト、リピーターをこのように設置しましょう。リピーターの向きはこちらです。まずはトーチをこことここ、間にダストを置いてこの位置にこの向きでリピーターをポン。これでお知らせランプの仕組みは OK。 次は原木の分配調整の仕組みです。不透過ブロック、ガラス、マトブロック、ダストをこのように設置します。まずはこのトーチの上に不透過ブロックをポン。
次にガラスをここに置いて、的ブロックはこの位置に設置します。あとはダストをこことここに置いてください。これでたくさん作成できる棒よりも木炭作成の方に原木が多く流れるようになりました。ではここで動作テストです。現在のランプ状態は点灯。これは材料が足らないことを指しています。この状態でこちらのホッパーに棒を10個入れます。この段階ではまだランプ状態は点灯のまま。次にこちらのホッパーに木炭を10個ほど入れます。そうすると一旦ランプが消えます。これが材料が足りているという状況になります。そのまま放置すると松明の作成が進んで、両方のホッパーのうちのどちらかが空になると、このようにランプが点灯し、材料不足をお知らせしてくれます。次はこのチェストに大量に原木を投入しましょう。するとこのようにランプが点滅する状態になりますね。点滅している場合は松明を作っているという状況を指しています。さらにこのホッパーの中が棒で埋まると、この位置の信号がつきっぱなしになり、棒作成側へ送るホッパーがロック。このように棒作成側には原木が流れなくなって、木炭を作るかまどの方へ多くの原木が流れていくようになります。あとは樽の中の松明が満タン近くまで溜まると、装置は動作を停止、ランプは消えた状態になります。松明がいっぱいになるまではかなり時間がかかるので、満タン値ランプが消える部分の確認については後で行うのでも大丈夫です。このように動いていれば OK。 これで装置は完成です。では最後に装飾をしていきます。参考程度にご覧ください。まずは前面部分を回路が見えないように仕上げていきます。側面は立体感を出しつつ、葉っぱや色付きガラス、ランタンなどを置いていきます。反対側も同じようにしていきますね。背面はハーフブロックで隙間を作りつつ、奥に葉っぱを置いてみました。あとは前面部分に額縁にアイテムを貼って完成です。皆さんもいろいろ工夫して装飾をしてみてくださいね。はい、今回は原木を入れるだけで自動で松明を作り、作った分だけ補充もしてくれる自動松明製造機を紹介させていただきました。高評価、チャンネル登録で応援よろしくお願いいたします。田んぼでした。ではまた。